この動画出してる時には多分10万人になってると思う。今現在登録者が9万4000人くらいなんだけど、多分ね10万人になってると思うから、それを予想して言っておきます。登録者10万人ありがとうございます。もしもねこの予想当たってたらね、おめでとうございますっていうコメント待っております。あのなおじゃダブルピース合わせて60度ゆうたでございます。楽しくポジティブな恋愛学んでこうぜっていうことで、今回はですねこちら、男がガチで好きな子にする LINE の特徴ということで、テンションを上げていますけれども、今から賢者タイムになってよろしいでしょうか。3、2、1。インスタグラムの方で男子にね、落としたい時にする LINE の特徴って教えてくださいみたいな感じで募集かけました。今恋人がいる女性でも付き合う前にどんな LINE を送られてきたかどうかっていうのも参考までに取り上げさせていただきます。ということでね、今回はそれをみんなにシェアしていって、今もしかしたらやり取りしてる男子はあなたのことが好きかもしれないよっていうのをね、ポジティブな気持ちになっていこうということで、この企画取り上げさせていただきました。じゃあ行きましょう。まず1つ目、ちょっと意地悪して好きな子にしかしないなって送ってました。なるほどね、からかうよね男子ってさ。俺もそうだったんだけどさ、とにかく自分の気になってる子に対してはからかうのよ。からかいっていうのを入れることによって距離をね縮めようとするんですよ。これがねちょっとまだ子供だと思うんだけどさ、大人になっていくとさ、そうやってからかって距離を縮めるっていうのはなんかダサいなとか思ったりとかするんだけど、でも学生だったらあるあるなんですよこういうのって。だから今からかわれてますよみたいな、いじられてますよっていう女の子はもしかしたらね好きかもしれん。その男の子は君のこと最後にお前にしかしないぜと、俺のこのからかいっていうのはもうお前にしかしないからなって、この限定特別感を出す、いやからかい上手、からかい上手の高木さん男バージョン。名前を呼んでいいか聞いて理由に呼びたいからっていう。いやこれさ、俺思ったのよ、これを集めてる時にすごく思ったのが、結構ねみんな似てる LINE 送るんだよ。俺もねこういう LINE 送ったことあって、男ってさ会って数日で好きになるみたいなことって結構あるんですよ。だからその時に名前呼んでいいみたいな感じで、えなんでつって、いやだってそれは呼びたいからさみたいな感じで言うっていうのは確かにある。まあ俺はさちょっと恥ずかしいからさ、んなもん呼びたいからね決まっとるやろみたいな感じでちょっとネタにしちゃうんだけど、今の話を聞いて分かる通り、それでネタにするっていうのも一つの脈あり行動だと思うんだよね。恥ずかしいからっていうのがあるから。だからこれやられてる人ちょっとリードしてるんちゃうかなと思ったりとかする。既読返信が秒速、自分もそうだからテンポがいい。なるほどね、もうパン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 みたいなね、本当にね福原愛のねラリーみたいなね。あこれダメか。その子の好きなこととか趣味の話をたくさんする。え、わかる、俺も好きな子できるじゃん。そしたら絶対にその子の趣味はもうリサーチするのよ。別に興味はないんだよその子に対してのその趣味とかはね。例えば韓国が好きですよとか韓国アイドルが好きですよとか、うん興味ないですよ。でもね興味はないんだけど、でもそれに興味を持ってるその子に興味があるから、だからそういうのもリサーチする。で話を広げようとするっていうのはあるあるですよね。毎朝おはようって LINE が来てた。なるほどね、毎日おはよう。確かにね、おやすみって言うと必ず話題って途切れるんですよ。だっておやすみで一旦終わるから。だけどさ、おやすみって言ったことによっておはようって LINE が送れるみたいな。でもこのおはようってさ、もう今日も LINE 続けましょうねみたいなことだから、好きな子には必ずおはようって送るよね。だって LINE 途切れさせたくないんだもん男って。俺もねインスタねフォロワーちょっと毎朝ねチェックするんだけど、100人くらいねフォロー外されてるから、俺もちょっと毎朝おはようってストーリーでやろうかな。はい、どうもさんこんにちは。手間で塩吹かせようとする男、自慢話えぐい。既読早くしたり話を広げる。ごめん本当にこのね内容とは関係ないんだけど、俺ね渡辺誠さんのせいでこの広げるっていうのがね、どうしてもねクパーっていう連想しちゃうんだよね。クパーっつって、だから話題をねクパーっつってね気になってる人いる？聞くわー。とにかく聞く。でも賭けでもあるよね、これって。気になってる人いるってさ、聞いた時に、いないって言ってほしいのよ。で、いたとしても俺であってほしいのよ。俺もあったんだけど、結構ね、仲良くなってる女子で、それで気になってる人聞いたわけよね。気になってる人、まあいるけど、みたいな。どう教えてよ、みたいな感じで。で、結構さ、仲良くなれたから、俺だと思ってたわけだし、だから、ぐいぐい言ったのよ、俺は。教えてよ、いいじゃん、みたいな。そしたらその子が、まるまるくん。いや、俺ちゃう女はちょろいぜっていう考えがバカだぜ。返信しやすい LINE を送って相手を褒めまくって遊びに誘う、そして2、3回目に告白。めちゃめちゃ恋愛心理学。とにかくさ、好きな女の子に対しては質問多くなんない？めちゃくちゃ多くなるよね。でさ、質問って結局その人は答えるだけだからさ、楽なんだよ。だから話しやすい LINE っていうのがさ、この質問ってなるわけじゃん。だからもうインタビュアーみたいな、お前インタビュアーですかみたいな感じで聞くよね質問。あえて塩対応されて逆に私から LINE したくなりました。恋の駆け引きってやつですかね、クソ。
実らなかったんか。いちいちオーバーリアクション、先輩だったので敬語とタメ語を使い分けました。めっちゃわかりますね。オーバーリアクションっていうのもそうなんだけどさ、先輩に対してさ、やる脈あり行動、俺もやってたのよ。たまーにタメ語を挟むのよね。あれってめちゃめちゃ強いから、失礼だと思われない程度に適度にタメ語を挟んでいくんですよ。そしたらね、その先輩と電話までこじつけたの俺。マジで俺これすごいと思った。やっぱね、恋愛を発信するからそれぐらいができて当然だと思ってるんだけどさ、うんと昔の話ね、今彼女見てると思うけど、昔の話ね、今はお主だけやからな。まあね、そんな風に電話をしたと。でもこれ絶対いい感じになるやろと。それで、何々先輩、次ご飯とか行きましょうよみたいな感じで約束したらね、 LINE のアカウントそいつ消えやがった。全然興味ないことを質問する。これさっきも言った通りさ、結局その人に興味があるから、だからその人との会話をつなげるために頑張って質問をするっていうことだよね。だからね、女性の皆さんは相手が自分のことを好きかどうか確認するための一つの方法としては、一度 LINE を終わらせてみるっていうのはありかもしれないんですよ。でそこで質問してくるかどうか。でもこれ本当にね、勘違いしてほしくないのは、脈ありの状態でそれをやっちゃうと相手も諦めちゃうからダメなんですよ。相手が絶対にこいつ落とすぞってなった時にそれをやると分かるっていうことですね。うん、いや俺よくやられてたから分かるんですよ、そういうの。勉強、仕事、ファッション、何でもいいけど自分に自信あって相手に自信のないことを教える。あー、男あるある。あんま良くないんだけどね、何かをアドバイスするとかそういうのは。けどなんとかさ、その女の子よりは一個上行きたいみたいなあるよね。なんかその女の子に勝ってるところがあって、俺はちょっと強いんだぜと。お前の周りの男メンズとかよりも数倍俺の方がいいんだぜってなるわけですよ。気づいたら TikToker に出てきそうな枝みたいな男と付き合ってるっていうね。何がええねんって思うんだけどね。まあそれがね、女性の好きな男と男性の好きな男の違いですよね。ストーブ熱いわ本当に。真冬なのに真夏を作り上げてしまった男、小沢優太です。何してるって聞いてくる。わ、聞くなぁ。とにかくさ、何度も言うんだけど、話題が欲しいから何してるか聞いて、その中で話題になるものがあったら取り上げて出すんだよね。しかもさ、相手の私生活ってめっちゃ気になるのよ。変態やろ。いや、もう本当に舐め回したいぐらい好きになるの。そうなのよね。俺もね、今の彼女に対して今もずっと変わらずそうなんだけど、マジで何してるのってめっちゃ聞く。だって知りたいやんな。冗談みたいに言って胸キュン狙いに行く。ゆをゆに直した方がいいですよ。そうしないとあなたは胸キュン絶対に狙えません。俺好きなことしか LINE してへん。ちなみに今女子で話してるの一人だけ。わら、うぜえけどかっけえな。こういうことができる男がいいんですか、女性の皆さんは。多分ね、これはあれだと思うよ。君も自分のことが好きだって分かってくれたからその男子はやったと思う。俺もそういうことするもん。あ、こいつ俺に結構揺らいでるなってなったら一気に攻めるから、だから多少ナルシストっぽいことも言う。だってその人の中でかっこいいっていう対象には入ってるっていう自覚を持つから、だからそういうこともできるよねっていう。シンプルに可愛いと送る。褒めなきゃ始まらんからね。俺が一体一日の LINE で彼女に何回可愛いかって言ってるのを公表したいと思います。え、ちょっと待って、振り返られないんだけど、LINE が。あ、でも最低5回か6回は言ってるかもしれない。あ、でも言うて普通かな。男ってさ、好きになるとさ、何でもかんでも可愛くなるじゃん。例えばその子が深呼吸してるだけでめっちゃ可愛いじゃん。歩いてるだけで可愛いじゃん。だからもう可愛いって言いまくっちゃうっていうね。体調不良で学校休んだ時に LINE する。結局さ、好きな人がさ、席が遠かろうが他クラスだろうがさ、その人が休んだかどうかっていうのはやっぱわかるんだよね。その時に真っ先に LINE 入れて、俺が一番だぜって俺は言いたい。あなたのことを一番心配してるのはわしやで。俺がもし、ユキか、過去名前とかそういう関係になったらいい子やから好きになると思うって言われた。言うねー。まずはね、相手に対して自分と付き合った後のことを想像させる。これマジでやる俺は。でこれ本当に恋愛テクニックの一つでもあるからみんなにやってほしいんだけど、もしさ俺と付き合ったらさ、こういうところ行こうねとか、あ、間違えた、もしさ〇〇と付き合えたらさ絶対楽しくなると思うんだよねみたいな感じで言う。いろんな人に言った。ちょっとごめんなさい。ごめんなさい。ちょっと、さっきまで LINE で可愛いとか言って、位置づけら貫いたのにね、ほんとね、昔はチャラかった言うてますけどね。これ出るまで待ち構えてます。これを集めたのが2月後半で、今更公開となってしまいました。本当にお待たせいたします。名前を呼んでから会話する。かっこ毎回ではないです。名前を呼ぶと近づいた感はあるから、ねえねえとかじゃなくて、何々って呼ぶよね。お前とかもそういう言葉は使わない。できる限り名前で呼んで、好感度を高めようっていうね。毎日バイト終わりに15分だけ電話をしてました。甘ーい。甘いね。うん、なんか。甘いな。うん、まあ、そうだね。うん、はい。
恋愛系の話題に持っていく。まず第一段階がそれだもんね。だからみんな気になる人とか聞くと思うんで、相手も自分に対してさ、何々は気になる人いるのとか、そういうことを聞いてくれるとさ、少なからず、あ、興味持ってくれてるんだなって思うから、そしてね、恋愛系の話をすることによって、相手が恋愛で何を求めるかとかも分かるから、そういうのに持ってくよね。意外とね、男子もね、作戦立てるんだよ。今の彼氏より、私のことを大切にしてくれそうって言葉かけられると、ちょっとくらい揺らいじゃうかもです。そんなね、安っぽい言葉で揺らいじゃうような相手とはね、早く別れた方がいいっすよ。遠回しに好きっていうことを匂わしてきました。俺がよくやってたのは、〇〇ちゃんの持ってる何々のセンスが好きとか、そういうことを言ってた。何々ちゃんが好きって言えないじゃん。だから、そういう風に遠回しで好きを匂わせるっていうね。そういうことをめっちゃやってた。これ効果抜群だと思うんですよ。だから、それをね、絶対にやってほしいわけで、俺に限った話じゃなくて、やっぱね、落とそうとする男性ってね、そういうことするわ。びっくりマークつけまくる。これに関しては、いやいやいや、そいつだけだろってみんな思うでしょ。これ実は集めてる段階でめちゃめちゃ多かったのよ。だから男性って好きな女の子に対してびっくりマーク使うんだなと思って、確かに俺も使うのよ。でもそれは無意識の領域だったのね。興味ない子にはやっぱびっくりマーク使わないというか、 LINE すらも返さないから、これ見て LINE 返ってきてる時点であなたは脈ありかもしれないんだよ。でその中でびっくりマークをつけるっていうのはあれば、まあちょっとはね、おっとおっと思った方がいいかもしれない。やっぱ砂場誘って落とし穴作ることっしょ。文法うんこっすね。バラバラじゃない。やっぱ落とし穴作って砂場に誘う的なことを言いたかったんでしょ、これ本当に。え、パズル？俺試されてる？まさか。アイコンとか名前変えたら反応する。すぐわかるよな。めちゃくちゃチェックしてるからさ。で、そういうのに対して反応する。単純に LINE のスタンプくれたハート、この青いハートがちょっとうざいので次からやめてください。これあげるって言って、今の彼女にスタバの券っていうのかな、わかんないけど、スタバの何かをあげたのよね、LINE で。結局、好きな女の子に対してはお金使うよね。俺の今日のうんこって毎日写真付きで送られてきて、気づいたら好きになってました。今日のワンコみたいに言うのよ、本当に。なんかさ、もう本当に、俺の視聴者ってだんだんさ、ボケ雑になってきてない？わかる？なんかさ、なんでもかんでも俺がさばいてくれると思ったら、大違いよ、本当に。うんこ臭い。しかもこれね、リビングにお母さんいる状態でやってますからね。息子はね、そんなね、自信満々にね、うんこどうのこうのって突っ込めませんって。たくさん通話とゲームに誘われました。そうだね、通話も、初めてのご飯、事前に私の好きなものなどを含めた選択肢くれて、女心わかってるなーってなりました。相手の好きなものはリサーチするからね。逆に、俺はこれを見て言いたいのは、男でね、相手の好きなものをリサーチできない男は、本当に落とす気あんのか。本当にそれはもうマジで。俺はね、女の子の身長までリサーチするよ。寝落ち電話誘われた。その時好きやったから OK した。それではですね、最後に僕が寝落ち音声ボイスというものを取りましたので、それを聞いて皆さんお別れしましょう。それでは VTR どうぞ。やべえ、もう眠いわ。寝落ちするかもしれない。ジョセフィーヌ眠い？え、まだ寝たくない？じゃあさ、切らずに寝よっか。うん、大好きだよ。なんだこれ、マジで恥ずかしいな。